3匹目は、ちっちゃいけどニジマスちゃんです。この向こう側の石の見えるあたりに落として、普通はイワナがいるか多いかはイワナがああいうところにいるんですけども、この川だとニジマスがいるっていうことで、ニジマスヤマメほど流れ強いところは好まないですからね。でも出てきた。離してあるからね。もうちょっと待ってくださいね。こういう感じに乗ってる方ですね。これで3つ目いいでしょう。